次は西小松川小学校の皆さんです。今回は6年生98名で参加しています。曲目は校歌ミッキーマウスマーチ、オブラジオブラダ、そして AKB48 のヘビーローテーションの4曲をドラムマーチでつなぎます。一生懸命演奏しましたので、ご支援よろしくお願いいたします。西小松川小学校の皆さんです。優しさと思いやりのある心を持った社会人に目指して、みんなに交通安全を呼びかけています。交通安全パレード、駅前でのビラの配布、街頭広報、さらに高齢者宅への訪問など活躍しています。皆様、小松川交通少年団の皆さんにご支援よろしくお願いいたします。交通少年団の皆さんです。ご支援よろしくお願いいたします。続きまして、小松川防犯協会の皆さんです。小松川防犯協会は創立から64年の長きにわたり、地元の安全安心まちづくり活動に尽力している団体です。町会自治会を管理として133支部から構成され、本日は松江、松島地区並びに一之江地区の町会自治
知会と小松川母の会の皆さんが参加し、振り込め詐欺、ひったくり、空き巣被害の防止と少年の非行防止を呼びかけました。交通部で協力し、防犯、各防犯部、各地の講演会やキャンペーン活動など、計画的に実施して、犯罪被害の防止や交通事故防止に活躍しています。今後とも皆さんの応援をお願いいたします。小松川防犯協会の皆さんです。ご苦労様でございます。小松川母の会の皆さんです。続きまして、ファミリーヘルス推進の皆さんです。中部地区ファミリーヘルス推進の皆さんです。ファミリーヘルスは健康づくりの推進。あなたの健康が家族の健康。あなたの健康がみんなの幸福。健康であることは本人のみならず、家族や地域の元気にもつながります。ファミリーヘルス推進制度は、家庭や地域から健康づくりの輪を広げていくことを目的に、昭和61年に発足しました。それ以来、がん予防の講習開催など、地域の健康づくりをリーダーとして、健康サポートセンターと、協会、自治体とのパイプ役として、江戸川区の健康づくりの裾野を大きく広げていただいております。皆様の温かいご支援よろしくお願いいたします。続きまして、パレード隊のトリを務めていただきますのは、江戸川県務会の皆さんです。威勢のいい、まず、石川さんに身をまとい、茨城市まとりさばき、広島川の国土、広島です。今回はまとり、お囃子の伝統、当局を、